このウミウシは太陽光発電ウミウシとして知られています。このウミウシは海藻を食べると葉緑体を吸収し、植物と同じように葉緑体を利用して光合成を行うという特殊な能力を持っています。ウミウシは一生のうちに藻類を一食食べるだけでよく、他に何も食べなくても光合成だけで生きていくことができます。このウミウシは植物のように光合成ができ、愛らしい姿をしていて、見た目が羊に似ていることから、リーフシープと呼ばれています。